それでは、見事初優勝を果たしました、永原選手、松本選手の会見を始めさせていただきます。まずはじめに、今大会を振り返って、一言ずつお願いいたします。はい、今回の全日本総合は、オリンピックレースの最中に臨むということもあったんですけど、やっぱり自分たちは日本のタイトルを取ったことがなかったので、最初から優勝を目標としてこの大会に臨んで、ちょっと1回戦はあまり自分たちのいいパフォーマンスができなかったんですけど、試合をするにつれてだんだん自分たちのいい形を出すことができて、今日の決勝戦は出だしはあまり良くなかったんですけど、最後はしっかり自分たちのいい形を出して終わることができたので、次につながる試合だったかなと思います。そうですね、今日の出だしも相手のスピードも速くて、自分たちがなかなか合わせにいけなかったので、そこを、2ゲーム目以降しっかり切り替えてできたのが、今日の勝因だったかなと思います。それでは今後の目標についてお願いいたします。今年残り来年の4月いっぱいまでオリンピックレースが続くんですけど、やっぱりまずは怪我をしないでしっかりこのレースを乗り切りたいなという気持ちなので、ここからもしっかりコンディションを整えて一つ一つの大会でいい結果を残してオリンピックに向けて頑張っていきたいなと思います。また試合は続くんですけど、しっかりコンディションを整えてまた切り替えて2人で戦っていけたらなと思います。はい、それでは、質問をお受けしたいと思います。挙手の上、媒体名、お名前、ご質問をお願いいたします。では前列の、はい、朝日新聞の清水と言います。おめでとうございます。お二人に伺いたいんですが、その1ゲーム目、うまくいかなかった、緊張があったのかと思います。何によっての緊張だったのかというのをそれぞれ教えてほしいのと、その切り替えが勝因だったと松本さんおっしゃってました。切り替えたのはどういう形で切り替えられたのか教えてください。やっぱり自分たちは今日が初めての決勝戦で、思い切ってやろうという気持ちでは入ったんですけど、どうしてもやっぱり初めての舞台で少し浮き足立ってしまっている部分があって、相手は3度目の決勝戦だったので、やっぱりそこの差が出てしまって押されていたんですけど、やっぱりこれだけ多くの方が会場に足を運んでくださって、で自分たちも初めての決勝戦でこのまま自分たちの力が出せずに終わるのはすごく悔しかったので、2ゲーム目からは本当に自分たちの力を出し切るっていうことに集中して、で開き直ってプレーすることが最後勝ちにつながったかなと思います。そうですね、入った時に緊張っていうイメージはあんまなかったんですけど、やっぱり決勝の舞台っていうので、伸び伸び試合はできてなかったなっていうイメージはあって、2ゲーム目以降は1ゲーム目が相手が良かった分、自分たちのやることっていうのははっきりしてたので、そこは切り替えられたんじゃないかなと思います。はい、では続いて前列の男性の方お願いします。共同通信岡田です。おめでとうございます。2ゲーム目の最初のファースト1点目のところで松本さんが後ろから結構スマッシュなんとか打って決められたシーンが、なんかその切り替えの中で印象的だったんですけども、その最初のプレーについてどういう気持ちだったかっていうのと、あと世界選手権の時も松本さんは確か優勝しても涙を流してなかったような気がしたんですが、その松本さんが今日先ほどちょっと涙流したその訳といいますか、その辺を教えてください。そうですね、1ゲーム目はなかなかこう自分たちが攻めててもこうしっかりレシーブしきられてこうなかなか押せない展開だったので、でもそれでもやっぱり我慢強く攻めることで自分たちのプレーっていうのはしっかりこう発揮できるんじゃないかなと思って、2ゲーム目はもう出だしからこうスピードを上げて攻めることを意識しました。でそうですね、世界選手権の時はこうベンチにコーチがいない状態で、自分たちは2人で戦ってたんですけど、今回、佐々木監督とずっと一緒に戦ってきてこう、コーチ席に握手に行った時に、佐々木監督の思いっていうのも、自分たちにはすごい伝わってきてたので、そこで少し込み上げてしまったなと思います。はい、では2列目の、はい、日経新聞の堀部です。おめでとうございます。今お話にも出た佐々木監督、何度も
あの選手の時に決勝で戦ってきた方だと思うんですけれども、今日その総合のタイトルの重みだったり決勝の戦い方、どういうアドバイスをいただきましたか。はい、佐々木監督は、この決勝の舞台を9回あの経験しているという話を聞いて、まあ、自分たちは本当に初めてのことなので、まあ、あのどうしても緊張はしてしまうと思うんですけど、やっぱりあの、まあ、決勝に来たのも初めてだったので、あとはここの舞台で自分たちの力を出すだけだというふうに話してくださって、まあ、その前からもあのたくさんいろんな経験をあの自分たちはいつもあの教えていただいているので、まあ、そういったものっていうのはすごく自分たちにとってすごく貴重なものになっているなと思います。では続いて、はい、後ろの、はい、NHK の畠山です。優勝おめでとうございます。お二人に伺いたいんですけれども、今日の優勝で自分たちが東京オリンピックに向けて日本の女子ダブルスを引っ張っていくという意識は強まりましたでしょうか。ここまで、まあ、自分たちはあの引っ張っていってもらっている立場だったと思うんですけど、まあ、でもあの今本当に日本の女子ダブルスはすごく混戦してますし、あのこれからも熾烈な争いが続いていくと思うので、まあ、引っ張っていくっていうよりはあのそのみんなでレベルを高め合って切磋琢磨していけたら、あのどんどん日本としても強くなっていくのかなと思うので、まあ、自分たちも引っ張られるだけじゃなくて引っ張って引っ張り合える関係になれたらなと思います。はい、他では、前列男性の方お願いします。毎日新聞小林です。初優勝おめでとうございます。世界選手権2度勝たれて、その時の喜びとの違いというか、逆に世界を先勝って全日本を後になったことの難しさだとか、そのあたりそれぞれ思いを教えてください。そうですね、まあ、やっぱ世界、まあ、決勝戦での舞台の相手っていうのは、まあ、全部福島、廣田ペアだったんですけど、まあ、やっぱりこの世界で戦うのもやっぱ難しいんですけど、自分たちの中ではやっぱこの全日本総合っていうのはやっぱ一つ、まあ、重要な大会でもありますし、本当にこう気持ちの乗せた大会だったので、まあ、そこで勝つっていうのは、まあ、結構こう厳しくて、まあ、その、まあ、前回前々回とこう3位で終わってる中で、まあ、今日この舞台に立てたっていうのは本当に、まあ、自分たちの自信にもなりますし、まあ、ここはやっぱりこの経験を今後の、まあ、世界大会にもつなげていけたらいいんじゃないかなとは思います。やっぱりあの日本を代表してあの世界にで戦わせてもらっていて、まあ、世界選手権で2連覇することができたんですけど、やっぱりこう日本のタイトルっていうのがなくてすごくこうもどかしい気持ちがあったので、やっぱりこの全日本総合であの優勝したいっていう気持ちは常に持っていたので、まあ、今回こうやってしっかりあの優勝して、こうやって日本の応援してくださる皆さんの前でこういう日本一のタイトルを取れたっていうのはすごく嬉しいなと思います。はい、あと1つ2つ、はい、では、2列目の男性の方。日刊スポーツの吉松と申しますが、先ほどあの松本さんが、2ゲーム目から少しスピードを上げていったとおっしゃってましたけれども、それ以外に2ゲーム目からこうコースだったりとか作戦だったりとか、なんかこう具体的に変えたことはありますでしょうか。それとあと1ゲーム目は具体的に言うと何が向こうが良くて何が自分たちが悪かったのか、それをちょっと教えていただきます。まあ、1ゲーム目はこう相手がやりたい展開っていうのが多分すごくできていて、まあ、自分たちもこう素直に球回しをしてしまってたので、まあ、そこがしっかり相手にはまってたのかなっていうのがあって、まあ、2ゲーム目は相手をこう前に来させないようにこうしっかり後ろと前を使ってこうなんだろうな
まあ、単純にならないようにこう、まあ、相手のスペースを見ながら、まあ、攻めつつ、まあ、プレーできてたのかなと思います。永原選手、まあ、1ゲーム目は、まあ、あの先ほども言ったんですけどちょっと自分たちが、まあ、緊張というか力が入ってしまってまあ、相手に押されるだけで自分たちはただ返すだけという展開になっていたんですけどやっぱり自分たちのプレーというのは自分たちから仕掛けて攻撃していく形というものなので、まあ、2ゲーム目からは少しスピードを上げて相手の球を待つだけじゃなくて自分たちで球を決めつけて攻めていくという気持ちでやっていました。はい、では最後のご質問、3列目の男性の方。NHK の松下と申します。よろしくお願いします。3ゲーム目本当にすごく調子がよく見えてですね11連続ですかね10あの32になったところですかね。そこはどういう気持ちでこううまくいったと思いますか。ね、まあ、もう2ゲーム目も取ってもう最後の1ゲームだっていうことで、まあ、自分たちは悔いのないようにもう自分たちのプレーを出そうと思って最後まで戦い抜けたのが、まあ、結果につながったかなと思います。こう2ゲームファイナルに入った時に絶対相手がスピードを上げてくると思ったので、まあ、そこで自分たちもそのスピードを落とさないように意識して入っていったんですけど、まあ、点数が離れたとしてもやっぱりその点差を見ないでしっかり上を見てどんどん1点ずつ重ねていくっていう気持ちでやっていけたのが、まあ、最後まで自分たちの形を貫き通せたところかなと思います。はい、ありがとうございます。では以上で、永原選手松本選手の会見を終わらせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。